サイドセンスの利用方法をご説明します。サイドセンスとはディスプレイのサイドをダブルタップすることで次に使いたいアプリなどを予測して表示する機能です。左右どちらでも操作可能です。それでは設定してみましょう。ディスプレイのサイドをダブルタップします。画面右下の設定アイコンをタップします。ここからサイドセンスメニューの管理やサイドセンスの動作設定などをカスタマイズができます。ぜひご活用ください。